皆さん、こんにちは。マリの日本語ポッドキャストのお時間です。皆さんも温かい飲み物を用意してリラックスして聞いてくださいね。3月に入って冷たい風の中にもどこか春の柔らかな気配を感じる季節になりました。私の住んでいる地域では近所の公園の梅の花が満開で、歩いてるとふんわりと甘い香りが漂ってきます。さて、今日のテーマは、日本の春を象徴する美しい行事、ひな祭りについてです。皆さんは日本の3月3日が何の日かを知っていますか？この日は女の子の健やかな成長と幸せを心から願う日本の伝統的な行事、ひな祭りが行われます。ひな祭りは別名、桃の節句とも呼ばれています。これは旧暦、つまり昔のカレンダーの3月初めがちょうど桃の花が咲く時期だったことに由来しています。また、日本の伝統には五節句という季節の節目を祝う5つの大切な日がありますが、ひな祭りはそのうちの一つなんです。このひな祭りの時期に飾られるピンク色や白色の可愛らしい色合いを見ると、なんだか心が弾んでしまいますね。ひな祭りの歴史はとても古く、平安時代、約1000年前まで遡ります。もともとの起源は流しびなという風習でした。昔の人は自分の体に起きた悪いことや病気などの薬を紙で作った小さな人形に移して、それを川に流すことで自分を清めていたんです。この身代わりの人形を流すという厄払いの儀式が、時代が経つにつれて人形を精巧に作って家に飾るという形に発展していきました。それが現在の豪華なひな人形飾りになったと言われています。ちなみになぜ桃なのかというと、中国の古い言い伝えで、桃の木には邪気、つまり悪い気を払う魔法のような力があると信じられていたからなんです。だから女の子の幸せを願うこの日に桃の花を飾るのは、悪いものから子供を守るという強い願いが込められています。ひな祭りの時期、日本の家やお店にはひな人形が飾られます。皆さんも美しい着物を着た雅な人形を見たことがあるかもしれません。おひなさまは当時の貴族のような豪華な十二単と呼ばれる着物を着た女性の人形です。そしてその隣には必ず代理雛と呼ばれる天皇と皇后を表す一対の人形が座っています。ここで大切なのは、ひな人形は単なるおもちゃや飾りではないということです。ひな人形はその家の子供の身代わりとなって、病気や事故などの災いをすべて引き受けてくれる存在だと信じられています。だからこそ家族は感謝と敬意を込めて大切に飾るんです。大きな家や展示場では階段のような赤い布の上にたくさんの人形が並ぶ七段飾りを見ることができます。これは当時の宮廷で行われた結婚式の様子を表現しているんですよ。一番上にお殿様とお姫様。その下にはお世話をする3人の女性や音楽を演奏する5人の男性などが並びます。まるで一つの物語の舞台を見ているようでワクワクしてしまいますね。
面白いことに、左右の並べ方は地域によって違うことがあります。関東では向かって左がお殿様であることが多いですが、関西では向かって右にお殿様を祀る伝統が残っていることもあります。こうした違いを見つけるのも日本文化の面白いところですね。ひな祭りにはこの日ならではの特別な食べ物や飲み物があります。その一つ一つに春の訪れを祝う素敵な意味が込められています。まず、3月になるとスーパーにたくさん並ぶのがひなあられというカラフルなお米のお菓子です。ピンク、白、緑などの春らしい色合いが特徴で、サクサクとした食感がとても美味しいんだよね。この色には実はこんな意味があると言われています。ピンクは命のエネルギー。白は雪の清らかさ。緑は木々の芽吹き。これらを食べることで自然のエネルギーを体に取り込み、一年を元気に過ごせるようにという願いが込められているんです。四季の変化を大切にする日本らしい考え方だと思いませんか？また、白酒という白いお酒を飲む習慣もあります。これはもともと大人たちが楽しむ甘いお酒でしたが、最近では子供たちも一緒に楽しめるように、アルコールの入っていない甘酒を用意する家庭も多いです。他にも食卓を華やかに彩るちらし寿司も定番です。縁起のいいエビやレンコン、卵などが散りばめられていて、まるでお花畑のようなんですよ。一緒に添えられるのがハマグリのお吸い物。ハマグリの貝殻は対になっている自分の殻としかぴったり合いません。そこから一生を一人のパートナーと仲良く幸せに過ごせますようにという願いが込められてるんだよね。ここまでまとめてみましょう。ひな祭りは単に人形で遊ぶ日ではなく、女の子の幸せと健康を願う家族の深い愛が込められた伝統行事です。飾られる人形、用意される食べ物、そして色彩のすべてに長い歴史と願いが詰まっています。日本を旅している皆さんもこの時期に街で見かけるお雛様を見かけたら、あ、これはあの子の身代わりとして守ってくれているんだなと思い出してみてください。きっと今までよりも少し温かい気持ちで景色が見えてくるはずです。ただ、現代においては、このひな人形だったり、ひな壇をお家で用意する家庭は少なくなっているかもしれません。私のお家も子供の頃からひな人形が家にいた記憶は特にありません。日本に来てひな人形やひな壇を見つけるのはちょっと難しいかもしれないので、ぜひ探してみてください。最後にリスナーの皆さんに質問です。あなたの国にも女の子や子供の成長をお祝いする特別な日はありますか？あるいは家族で大切にしている伝統行事はありますか？ぜひコメント欄で教えてください。それじゃあまた次のポッドキャストでお会いしましょう。バイバイ。